この度は平成フラミンゴニコとコムドットヤマトの週刊誌の件に関しまして世間をお騒がせしてしまい大変申し訳ございませんでした。はい、というわけで、はい、すみません皆さん、一瞬皆さんのドッキリをさせていただいたんですけれども、はい、全くの嘘でございます、はい、いません。というのもですね、はい、今日は週刊誌選手権なるものをちょっとやっていきたいと思っています。はい、はい、チョコレートプラネットさんが丸い顔選手権をやってらっしゃったと思うんですけど、うん、それをちょっとオマージュさせていただきまして、うん、週刊誌に撮られてそうな1枚を撮ってきてくださいという、はい、ものになっております、うん、はい、ここでペアを作っていって、うん、各々のっぽいところで撮影してもらってそれを今持ってきてるという状態でございます。はい、そうです。はい、見たい見たい見たい、みんなの知らないから、ね、知らないから。もうなんかもう、でもこれはもうなんかもう見たことあるかもぐらいの人を優勝者として崇め立てまつる。おー、祀られたい、はい、まずニコちゃんとペを組んだのは、はい、手あげてせーの、はい、山今です。で、リホちゃんと組んだのがヒュガーユタアム。ちなみになんですけども、今回撮影で使わせていただいた場所ですねは、全て許可を取らせていただいて撮影しているのでご安心ください。はい、はい、はい、じゃあ始めますか。はい、おお、早速順番大事だけど、順番大事だね。我こそは系いる。うわ、うち結構ヒューが自信あるな。自信あるってことは最後決勝だって3人知ってて自信あるってことは、まあ、ある方なんだ。ヒューがに関してはちょっと超自信あります。お、取っておく。うん、2歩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 そうだね。2本2本いたの。でもどうなんだろう、どっちもおもろいんだよな。おもろいと意外性もあるし、はいはい、リアル、うん、どっちが見たいですか。まあリアルの方が先見たい。リアル、リアル先見たい。じゃあユータで。おお、リアタ見ていきますよ。はい、はい、はい、撮影してる風景なんかも撮ってもらいましたので、はい、それも一緒に見ていきます。はい、どうぞ。はい、ということで、はい、おなじみユータリホペア、イエーイ。はい、ってことでね、私たちの写真のテーマはですね、はい、甘えん坊な彼氏とちょっと気の強いお姉さん彼女、はい、頑丈な彼女、頑丈な彼女、はい、だから運転も私がします。はい、で車でこうラブラブこうイチャイチャというか、うん、その彼氏の方がこう寄ってきてるよみたいなところを再現していきたいと思います。はい、はい、そこを撮られるとでね、そこを取られる。男側は普段表で活動してる時は、うん、結構スッと決めて、そうイケメンキャラでやってんのに、そう恋人と取られる時はもうこうやってなってるってことです、うん、そうそうです。どう、ゆうたはそっち、あプライベート、うん、そっち、あそっちか、うん、めちゃめちゃそっち、うちもそっちやな。あ、全然こうやってうちが運転してこう、あじゃあ本当にいつもをやればいいってことだよね。そうそうそうなの。あ、オッケーオッケー、うん、もしうちらが取られるんであればそうなるんだろうなっていう可能性高いね。可能性高い。じゃあちょっとご覧ください、私たちの作品を、はい、どうぞ。始まりましたよ。始まった。こちらですね。おー、すげえ。熱愛の無限ドライブ。熱愛の無限ドライブがいじりすぎてる、ね、クオリティ高いね。クオリティ高い。ここまでやってるとは思わなかった。うん、素晴らしい。これすごい。リアル、リアルね。それリアル。ユータのサイドブレーキが間違えてたことも多いね。まあ、一番手にしたらよかったね。一番手がよかった。本当に。なんて？ユータのサイドブレーキがガチガチだった模様だって。それをここでここでやってんの。ちょっとうちでもわかんない。それすみません、もうちょっとわかりやすいやつ。サイドブレーキではないもんね。うん、センターブレーキ。じゃあそのあれやってるから。なんていうんでしょう。シフトレバー。あ、シフトレバー。うん、車の真ん中にそれが出てるわけでサイドブレーキになっちゃった。あ、まあ、形はそれっぽい。まあ、クオリティがいるもんね、低かったら。形はそれっぽいよっていう。触れていくな。ボタンみたいな。触れていくなよ。触れるな。もう触れるな。もういい。もういい、もういいんだよ。いいんだよ。じゃあ、ユーマと。ユーマと。楽しみ。どうだったな、ユーマは。頼みの楽しみ。ね、ね、いきますよ。はいよ。はい、せーの。テーマなんだろう。テーマ。テーマ、喧嘩。
喧嘩。ユマかっこよくねえのか。ユマかっこよくねえのか。じゃあ私たちは結構な賞を取った作家さん、はい、一般の方です。作家さん、はい、ディズニーの動きね。まず続きあるの。いろんなパターン取らせてもらってもらったんですね。まあこんなそんなありつつ。うん、こんなそんなね。おお。やっぱ。マジやっちゃってるわ。マジでやってんな。今の方がぽいわ。あのこれここから本番です。ああ。すみません。これから頑張って。すいません、邪魔になって。おっぱい食べ放題。来た。あーすごい怖い。一応笑ってない。あー何してる。買ったコンビニのものを今飲みたくなっちゃった。かわいい感じ。おーいいね、リアル。やったやった。うん、そういうのやったことある。まあユーマンかっこいいよね。うん、かっこオーラ出てる。ちょっと周り気にしてる感じとか、バテコスってベコスってなあの本音があるおー平和なカップ、すごいカップルっぽい、多分付き合って6年ぐらいする、うん、そうですね、結構長めで安定はしてました、ね、安定してます。見たいな、うん、記事がこれ本当にあれ超狙いますおおおっつ、はい、やばい、深夜テンション問題深夜テンションやばいね、めっちゃいじられる、結局かよ作家じゃないやん作家だった、こっちの方がどうしても記事っぽかったんだからニコちゃんの目線がいい、うんうん、こんなん出たらなんか可愛くない？可愛い、うん、仲いいもんね、うん、テンション上がるもんこんなん出たら、うんうん、もう悪い感じじゃないです、悪い感じじゃない、うん、いやちょっと一番リアルっぽい、リアルですね、うん、本当にこういうのが一番ありえるな、うん、しかも微笑ましいパターン、うんうん、あっちゃんですね、あっちゃんですね、ビフォーアムリフォーメです、はい、うん、私たちはいやらしいところに行きます。あったー、全部いやらしい、ちょっといやらしいチームにしちゃいましたね。あらはい、なんかあっちゃんと絶対ないぞ、いやいや断定そうか、確かに、まあ、ね、もうないでしょ、ないっす、絶対に、はい、そうっていうところに来てるんですけど、はい、まあ私たちがやっていくテーマですね、はい、もろすぎるけどラブホストレート好き、うん、楽しみですね、はい、ちょっとお待ちしたいです、お願いします、食べますよ、食べます、はい、それではいきますか、これ、はい、なっちゃん硬いんじゃないですか、硬すぎる、近くだ、温帯か、伝わるぐらい硬い、すごいね、この距離で伝わるの、反り腰やばい、ちょっとどっちもサングラスしちゃって、タクシーを探してます、はいはいはい、タクシー見つかんないから、ちょっと今なかったね、笑いやすい、どうだった、それっぽかった、あ、気をつけてください、光らせよ、危ないよ、危ない、光っちゃうよ、危ないですからね、光っちゃう、危ないですからね、もう割れちゃって、もう終わってしまった、もう楽しかったやろうな、イエーイ、おかしいやろ、ラブホから出てきてハイタッチマジでおかしいやろ、帰ろうかなみたいな、まず半分ずらしみたいな、そうですね、どうしようよみたいな、はいはいはい、こっちはこっちはっつって、どこを取られてるかになって超良さそう、いやねねねね、指差してるとことかね、テンション上がって、やばい、いいの作れましたよ、これですね、終わりです、結
構なんかリアルじゃないですか。でも結構自然だった自然だった、うん、なんかこのままもう行っちゃうからおいおいってやばくない？やばい。どっちも緊張してるじゃああっちゃんとリモの記事をこちらです。シャレやばいな。愛の深夜練習って言われるのやばいな。めっちゃ変態だもんな、何か。こうちっちゃい写真とかめっちゃリアル。うちのこの左足がね、こう、ベルソっていうところの、はいはいはい、向かってんだ。足早いよね。いいよ、浮き足立っちゃってる。私結構リアルですよね。いや、ま、マジやった。ニコちゃんの服装ガチだな。うわー、めっちゃリアルだな、ね、はい、女優さんっぽく、俳優さんっぽくみたいな。で、私たちはアイドルとグラビアっていうことグラビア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 アイドルです。グラビアアイドル。ちゃんとしたやつ撮んないと使えないからって俺ずっと言われてたよ、うん、それでもふざけるっていうふざけるニコちゃんにさ、うん、めっちゃ疲れる状態、ね、やばい多分結構現場は盛り上がってたの、このアイドルのステージングみたいな感じで結構盛り上がってたの、うん、映像にすると結構やばいね。まだ悪夢終わりませんめっちゃ怒られた。おー、やっと来た、やっと来た。来ました。おー。おー。めっちゃいいじゃん。完璧やん。完璧です。結構嫌らしいです。結構嫌です。距離感が、その手とか繋いでないかというか、繋いでないかという、本当に周りを気にしてるんだなって。カリスマカップルでした。どうした？どうした？やばい、マジで体調崩れそう。本当に。何それ？違う違う違う。じゃあもうさ、俺からしたらそのもう飛んでるから、もうシャンの後だよね。バイビーってやった後ヒューガが、あーいや、全然違う。ほんちゃん見てみ、すごいから。写真、写真見て挽回、ね、こちらです。おお、めっちゃリアル。ニッシのこの目線が超リアル。リアルだよね。クイミングやばい。クイミング。ヤマトが行く側じゃないのがやばい。ニコちゃんが食ったんだ、これ。確かに。男がノーマスクな感じとか。うわー。ニコちゃん顔、すごいいいね。めっちゃいい。写真は良かった。うん、映像も映像がちょっと本当に乱れちゃって、乱れてたもん、ね、ガサガサ言ってたわ。いやでもいい作品が出てた、作品は出てた、作品は出てた。ということでラストですか、最後僕とリホちゃんですか、はい、そうですね、うん、これ見ろ、まあ、見て見てますか、見てくれ、はい、ということでシュガリホペアです。来ました、来ました、結構決め込んできましたよ、はい、こっちは。すいません、あ、ごめんなさい、なんかご飯ついてますよ。ちょっと待ってよ、ご飯粒ついちゃってますね。まだ生いご飯粒、うん、ちょっと柔らかい、柔らかい。じゃあ早速やってみましょう。はい、いってみよう。わー、めっちゃリアル。うわっ、うわー、出ないらしい。あ、出ない。ダメって、不調。全然ダメなやつ。シュウヤがイライラする。負けてんだろうな。怖い。うわー、もう怖い。選んでるんです。これじゃないかな。そうそう、書いてるのもあったり。知ってますか？
あ、そうですね。返しました。ね、ちょっと離れた台に座る。あー、そうね。背中はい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 。共通の趣味だね。ドラムとかじゃない。ドラムとかじゃない。仲いいんです。仲いい。なしに来てる。うわ。タクスキはもうないんだもん、この二人は。タバコを買ってこいって言われたんだよ。あー。狙い狙い全然ダメみたいな。あれあれ1万円借りたのね。あれあれもう1万貸し。もう1万貸し。もう1万貸し。この回だね。近いの最近。それ近い。それ近い。1万円下ろしてきて。動物の代。動物の代。ワンチャンあと1万リオちゃんもう1万あんねん。え、こう取る。はいはい、こう取る。いや、上手だね。ひがりこペア、はい、終了です。ありがとうございました。どうですね、やっぱりどのシーンなのか。そうだね、記事もじゃあ見てください。うわー、うおうわー、マスクもさすがに上手としてるし、いいとしてた。首好きないんだもんね。そう、サングラスで上げちゃってるからね。写真にするとやっぱリアルだ。シンプルがいいね。シンプルがいい。そう、これむずい。むずいな。俺らで一応決める。指さす、指さすか。コムドット言いますね。せーの。お、お、お、あっちゃんゼロ、ヒューが持ってる。そりゃそうだ。やった、ヤマト、ヤマニコ、ヤマニコ、あのピカチュウが、うん、強かった。リアルだった。流し目も、うん、うちはユーマに投票したんだけど、うん、なんか微笑ましいあったかい生地だなっていう。俺も、うん、そうコンビニだし、ね、コンビニあってちょっとラブホのイメージなさすぎた。硬さが、硬すぎた。撮影感が緊張したもんね。すべてフィクションなので、うん、はい、はい、楽しかった。楽しかった。うん、名誉が与えられただけで、ね、名誉が与えられた。あ、名誉与えられただけ。ありがとうございます。すごい。ご褒美とかなかったよ。ご褒美とかなかった。褒めたたえる。褒めたたえる。祭り立てるみたいな。え、ご褒美とかみたいなの。すごいじゃん、ルーっていう。あ、すごいじゃん。すごいじゃん。いや、リアルすごいっす。いや、リアルだったよね。つうか、うち3組取って。確かに。2組0票なんですよ。え、てかさ、これ、ちょっとでも、視聴者さんにも投票したい。確かに。あ、気になるわ。コメントに貼ったらいいやん。誰が良かったと思う人。高評価してもらおう。確かに、確かに。一個一個ね。そう、山にこう、なんとかなんとかってやって、グッドボタン押してもらおう。はいはいはい。投票ってお願いします。お願いします。最下位決まるね。うわ、うちだな、でも。うちのどれかのペアだな。ここだな。山口下克上してほしいよ。ここだな。あそこがなんとかなんとか難しい。あのカップルいいカップルだよ。じゃあこの2つでどっちかこう選んでもらう。あ、なるほど。あ、出ました。 C で言うなら、はいはい、 C で言うなら、俺とあっちゃんを、俺とあっちゃん以外がみんなで指さすっていう。そう、せーの。おぉー、いいのに。イエーイ。まさかの、はい、平和的解決。平和だ。もう任せよう、視聴者さんに。そうね、じゃあ分かりました。ここは僕が、僕最下位だったんで。いやいやいや、大事ですよ。大事な枠に。だってみんな真面目にやっちゃったら、おーおーで終わっちゃうんで。確かに、すごい嬉しかったです。なんか、まあみんななんか食いたいものあるなら、うえ、おごります。え、いいぜんすか。いいぜん、全員すか。オールピッポーで。えぇ、マジか。いいんすか、そんな。あ、いいっすよ、いいっすよ。すげえ、好きやおごってくれたじゃないですか。いいや、いいっす、そのカメラの前で笑っていいっす。コーヒーなりなんなりやった、飲みたい。ただ好きなのも。そんな感じで、はい、コムミンゴウィーク、まだまだ続きます。よーし、よっしゃー。今度私たちの悪ふざけの動画を最後まで見てくださってありがとうございます。はい、概要欄からコムドットのチャンネルに飛んでいただいて、まだチャンネル登録してないよという方がいたら絶対に登録してください。お願いします。お願いします。それではバイリンゴー。
静かにしろ。フリックス。静かにしろ。静かにしろ。待て。お前マネーボールしろよ。ちょっと待って。何？ふざけてる。ふざけてないわ。今こんなんだったの。違う、真面目な顔して。真面目。真面目頼む。行くよ。山ちゃん、一瞬だから。お前さ、我慢しろよ。うん、やってんな。誰が？やってんな。ねえ。謝罪に来ない。危ないって。せーの。ちょっとちょっと。何やってんのよ。頭の上げる。あ、ごめん。すいません、すいません。ちょっと待って、時間です。時間ですよ。はーい。はーい。ねえ、もう終わらないで。本当に、終わらない。いや、マジ。足りないよ、山本、そのパワーが。そうそうそう。本当にっていうの。我慢しない。マジ吐きない。せーの。この度は、平成フラミンゴ2個と、信じられない。ねえ、これはもう使えないやん。いや、そんな大声じゃない。てめえ今頑張ったんだよ。みんな頑張ってんだろ。お前だけが痛いんじゃねえんだよ。これみんな痛いんだよ。お前死んじゃう。これほんとごめんね。こうやった時にミシミシミシって自分の体が言ったことにつぼっちゃって。何お前そんなちっちゃいことで笑ってんだよ。お前仕方ないよ。体のその設備は知りません。この度は平成フラミンゴ2個と。待って。ちょっと待って。もう。キモいやん。じゃあ次笑った人本当まるまるとか決めてくれれば。あ、ガチでガチでバンジーじゃん。シャヤード笑わないから。うわ、えぐ。本当に嫌。笑わなきゃ。笑わなきゃ。もう絶対笑わないね。まあ笑わなきゃ。本当に。次笑ったやつマジで。そう、マジで。全員できてるから。一番嫌なことは虫食べるとか、お化け屋敷一人で行かせるとか。自分が一番苦手なことやる。一番苦手なこと。おのおのがいいじゃねえか。だったらバンジー。俺セヤードバンジー。自信のエアスポット。スノボ？スノボ。好きなやつだ。一番好きなやつ。ユダとアーちゃんで言うって今もうゲレモン。お前何言ってんねん。え、これダメだよ。ダメだよ。マジかよ。じゃあお前こんなのが視界に入ったもんなら終わるんだから。イージーゲーム、イージーゲームイージーゲームだ。シーソーゲームってさくらさん言ってんの。この度は平成フラミンゴ2個とコムドットヤマトの週刊誌の件に関して世間をお騒がせしてまい。それは話して頑張って話したから、あんま何も言えないけど、それで笑わないのは俺らもちょっと無理だ。ごめんね、一生懸命やってくれてたんだけど。あー、ごめんね。結婚禁止ねえじゃん、今。いや、今のミスだもん。ミスはしょうがない、ミスはしょうがない。そう、うちリスキーやから。そうそう、一回ヒューがやってみて、じゃあ。確かに、確かに。え？やってみる？あ、やってみる？うんうん、一回ね、もう自らだ。うん、行きますよ。せーの。左もこいつが最初にこうやっておじいちゃん席に「うん」って言ったら。お前かよ。じゃあもう散らせるするか。最後やらしよう。うん。この度は平成フラミンゴ2個とコムドットヤマトの週刊誌の件に関しまして世間を騒がせして。惜しい。